はい、皆さんこんにちは。担当論文ステップアップゼミのね、ガイダンスというところで、ちょっとまあ今回、夏のゼミになるんですけれども、どんなことをやるのかというのをね、30分ぐらいでちょっとご説明したいと思います。担当はレクセンに越した弁理士です。はい、というところで、この夏のゼミというのは、一体何をやるかというと、簡単に言うとですね、ベースを作っていただく、その弁理士試験における論文とかのね、このかなりベースを作っていただくっていう意味での、趣旨という形で捉えていただけると嬉しいかなと思いますね。プラスですね、やっぱり勉強の学習習慣を身につけるというところを、私としては主眼にやっているという感じになります。で、そもそも皆さんね、担当と論文試験、口述試験もあるんですけど、どんなイメージをお持ちですかね。何が一番難しいと思う？試験っていうのは全部で、3つあるわけだよね。担当、論文、口述。この中で一番難しいのはどうだろうと。皆さんどれが難しいと思ってますと言った時に、これ試験の難易度、これね、皆さんの考えというのは実は違っていて、これ私の主観ですけれども、実は担当試験が一番難しいんです、試験っていうのは。で、口述試験が一番楽なんです。何言ってんだ、嘘つけよ、そんなことはないだろうと思うかもしれませんけれども、問題の難易度ね、問題の難易度ってことを考えた時に、やっぱ担当は難しいです。試験範囲も広いですし、かなりいろんなところ出てきて、条文もね、細かいところ出てきて、そもそも覚えてないと解けないって問題も出てきてしまいますから、問題ごとで考えると担当試験がやはりかなり難しいんです。それに対して口述というのは口頭で聞いている以上ですね、問題のレベル自体はですね、実はそんなに難しい問題は出しようがないんですね。はい。で、その真ん中が実は論文なんです。で、皆さんの中ではなんか論文がすごくね、大変そうに思えるかもしれませんけれども、実はやり方さえ間違えなければ論文というのはそれほど難しくはないというところになります。ただ試験のこれ難易度ですね、問題の難しさだけで言ってしまうとこういう順番になるんですけれども、これ解きやすさっていうところで考えると、実はこれは逆になります。担当試験がやはり一番解きやすいですね。これなぜかと言ったら単純に丸×っていうことになりますから、分かんなくたってマークシート塗っちゃえば当たるかもしれないと、ね、それに対して一番やっぱり難しいのは口述ですね。口頭試問で聞かれるってところもやっぱり難しさはありますし、そもそも分からない問題だからといって飛ばすことができないですね。口述試験パスってできませんか ら, だからそういった意味ではやはり解きにくいのは確かです、だからここがですね、実はこのイメージを皆さん持ってるんですね。解きやすい、解きにくい、だからやっぱ問題見て解きやすいから担当試験が一番簡単で、きっと口述は難しいんだろうと思うかもしれませんけれども、実はそうではないところね、実はそうではなくって、問題の難易度からしてみてしたら担当試験が一番難しいということになります。なのでいいですか、この論文試験っていうのは実は勉強、これ今真ん中にちょうど来てるんですけれども、何が重要なのかといったら、やり方が重要になります。勉強のベースというのは、実はもう担当試験の勉強さえしっかりできていれば、これ論文も口述も突破する力は十分身についているはずなんですね。なんだけれども、皆さんとしてはやはりですね、こう担当が一番やっぱり難しくて、優しくて、なんとかなるだろうというイメージでやってて、なんか論文はすごく大変そうってイメージがね、やっぱり答案を見て模範解答を見ると、こんなの書けないよと思うかもしれませんけれども、実はやり方さえ間違えなければ論文試験が一番簡単ってことになります。一番簡単とは言わないけどねで、じゃあだってこう掛け算で考えるとさ、掛け算で考えると、例えばね、234とかさ、ね、やったら論文が一番難しくなっちゃうか。それはちょっといいや。はい。というところで、とにかく、論文は解き方次第だということです。じゃあ、論文ってどうやって作りましょうというところで、はい、論文3分クッキングですね。ちゃんちゃかちゃんちゃんちゃんと、ね、コックが出てきました。さあ、論文の答案をどう作るかというところです。それでは、材料をご紹介します。はい、材料、まず問題文です。ね、問題文を1つご用意ください。はい、次、条文集です。条文をご用意ください。ね、本試験じゃこんなね、付箋貼ったの使えませんけれども、はい、条文をご用意くださいと。で、この2つを、はい、混ぜ合わせます。ガチャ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 とね、はい、でちょっと調味料ですね、マヨネーズ濃いかもしれませんけど、ちょっと調味料かけていただければ、はい、もうあとはこれで答案が完成ですということになります。こうやってやっていただければ実は答案というのはできてしまうと。何言ってるか全然わかんないよって感じですよね。そう、実はでもね、これだけなんです、答案というのは。実はよく私はね、論文の指導に関してはもう同じことしか言ってないです。何かと言ったら、もうここなんですよ。問題文の言葉をしっかり使いましょう。もうこれだけです。これさえご理解いただければ、実はもう私に関するゼミとか論文の講座はもう一切いらないぐらいですね。それぐらい非常に重要なこれ考え方で、問題文の言葉をしっかり使えると、これさえ使えれば実は答案というのは完成してしまうということになります。だからこの問題文の言葉をしっかり使うプラス条文の言葉ですね、これがいわゆる要件とかそういうところになってくるんですけれども、この2つをしっかり使うと。ただしどうしても問題文と条文にない言葉というのがあります。
例えば選手要件に対しての授業の準備っていうのが、ね、どういう時に授業の準備と言えるんですかと、ね、これ即時実施の意図がある場合とか、これは書いてないわけだよ。問題文にはそれ書いてない。で問題文には何が書いてあるかっていうと、こうは、ね、授業の準備をしていたとか、こうは、ね、オツに対して製品の発注を行っていたっていうような形のトリガーが入ってきます。文章のきっかけが入るんですね。要するになんでそれを入れるかというと、これは試験委員がそれを言葉を入れることによって選手権書いてねっていうことなんですよ。いわゆる特許法79条にこれ結びつける言葉なんですね。だそれに気がついて、ちょっとまあこれ論文の形式になってませんけど、ちょっとこの A だけ使ってますけど、特許法79条につながる言葉を考えると、あ、事業の準備のことを言ってるんだなと。で79条の要件を持ってきてそれを答案に書いてあげる。だからさっき言った即時実施の意図とかに関してはこれはないので、そこだけは押さえていかなきゃいけない。だから調味料はやはり皆さんの頭の中に必要、うん、ところがそれ以外については実はいらないんですね。それいらないということになりますので、実はここの考え方をしっかり身につければ論文についてはかなり書けるようになります。やり方を間違えなければ全然難しくないんですね。はい。なので論文試験に対しての合格に必要な力っていうのは何かと言っても、ちょっとですね、論文の問題のタイプごとに考えてみたいと思いますけど、論文のタイプに関しては3つのパターンがあります。趣旨問題、事例問題、制度問題と呼ばれるものですね。まあ、趣旨問題と制度問題については、まあ、似てる感じなんですけれども、で制度問題は最近取材がないですね。これ何かと言ったら、まあ、本当に一行問題と言われるもので、例えば、ね、特許法設問1、ね、専用実施権について説明しよう、終わりです。それでそれしか書いてない。でこれが実は昔ですね、昔平成一桁ぐらいの論文試験では中心の出題パターンでした。だから受験生としてはどうするかっていうと、それを覚えておくんですね。基本レジュメと呼ばれるものを、大体まあ特許法だと100通ぐらいあったかな、うん、昔だと100通ぐらい、衣装書とかで60通ぐらい多分あったと思うんですけど、でそれをですねひたすら覚えるんですよ。で覚えないと書けるわけないですから、もうそれ決まったパターンがあるので、だひたすら覚えてひたすら吐き出すっていうですね、まあ、そういう勉強法だったんですけど、幸い今こういう問題は出ないですね。これだけの問題っていうのは、だから制度問題についてはほとんど対策を立てる必要はないと思います。それに対して、趣旨問題と事例問題っていうのが最近は、まあ、ミックスで出てくるような形ですね。組み合わせて出てくるということになります。はい。で趣旨問題に関しては2つになりまして、やっぱ定義趣旨のこれはもう準備をしてかざるを得ないと、ある程度はね、やっぱいきなり言われて、書けるっていうことではないですよね。例えば平成29年でしたっけ、ちょっとまだ今年の30年の問題が分かりませんが、例えば商標で45、17号の趣旨とかってね、やっぱなんかどっかで見たことがないと書けないですね。だから定義趣旨に関してはある程度準備が必要になってくると。それから分かんなくても書けないっていうのは困りますから、じゃあどうやって書くかといったら、目的などからちゃんと制度をこれ考えられるか、その趣旨が考えられるか、こういう力が実は重要になってきます。で趣旨問題については知らない趣旨が出たらどうしようって考える場合もあるんですけど、それ考えてもダメですよ、うん、だって知らない趣旨出るもん、本紙っていうのはね。だそういった意味での対策っていうのは実は、まあ、覚えるべきものと、まあ、それ以外の部分っていうところを分けて考えていかなければいけないということになります。で、まあ、最近の試験の資料はここですね、事例問題になりますので、この事例問題の対策をしっかりやっていただくっていうことが合格に一番近いということになります。じゃあ事例問題の対策としてはということと、ことで言うと、これ大きく分けると2つになります。事例で必要な力は何かといったら、一つは事例の分析力、いわゆる答案構成をできる力ですね。問題文を読み解いた上でどの項目を書くべきかと、どの項目を記載すべきかというのを判断する力、これがまず一つ絶対的に必要になります。でそれがあれば、もう一個は今度はパーツの組み立て力、今度は答案の記載する力ですね。これ何かといったら、じゃあ答案構成で項目について上がってきたら、それを書くということになります。先ほどちょっと選手権の話をしましたけれども、例えばこうがオツに対して製品の発注を行った、その発注を行ったっていう言葉から、これは選手要件だなっていう項目をまず導き出す力が必要です。選手要件だなっていう項目が導き出される力が今度あれば、次はじゃあその選手要件について書く力が必要です。だからこの2つは両方必要な力になってくる、これ両輪ですね。片方だけではダメということになります。だからここの力をしっかり養うっていうのが事例問題の対策としては極めて重要ですね。極めて重要ということになります。はい。でこれに関してはやはり重要なことは、まあここにキーワードって書きましたけれども、これ定義趣旨長かったりとか、まあそのパーツですよね、論文のユニットっていうのはかなりこういっぱい書くことがあるんですけれども、これはキーワードをしっかり押さえていただくっていうことがすごく重要になります。はい。なので、まあ、勉強の仕方としては今言ったようなこの2つの力をどうやって育てていくかというところを考えていただけると、まあ、論文に関してはかなり書けるようになってくるというふうに思っています。さて
じゃあまずこの趣旨問題ですね。趣旨問題についてはどんな対策でやっていけばいいのかっていうところで、そこら辺の話をちょっとだけしたいと思いますけれども、趣旨問題、まあやっぱりですね、知ってるか知らないかっていうところで、まあ差は出やすいですね。どうしても、まあ、知ってれば書けるし、知らなければ全然書けないということになってしまいます。なので重要なことについては、その知ってるか知らないかというところなんですけど、じゃあ丸暗記すればいいですかと言ったら、なかなか丸暗記は厳しいよね、全部の趣旨について。なのでよく私が言ってるのは、まずは一言で趣旨がしっかり言えるかどうかと、いわゆる長々と、一般的な趣旨というのは原則しかしそこでという形で分かれていく趣旨ですけれども、その趣旨を最初からね覚えようとしたって頭に入らないですよ。だからまずは一言、まずは一言で簡潔に趣旨が言えるかどうかということが大事になります。短い趣旨が言えなければ、やはり長い趣旨は書けないですね、しっかりと。で、なんで短い趣旨って私が言うのかっていうと、短い趣旨が言えるということは、これは自分の言葉で説明ができている、すなわち趣旨が理解できているんですね、うん、ところがそうじゃなくって、もう単純に原則しかしそこで覚えているということになると、それは趣旨を暗記しているに過ぎませんから、もしもちょっと違う形で聞かれてしまったら、急に答えられなくなってしまうということになります。だからそういった意味では、まずは理解するというところで、まあ、短めの趣旨というところを抑えるということが重要です。で、そうするとじゃあどうやって短めの趣旨を抑えていけばいいのかということになるんですけれども、これ趣旨というのは核となるキーワードがあります。結局このキーワードを外してしまえば、これ点数はつかないんですね。だからその各趣旨にある核となるキーワード、ここをしっかり抑えていくという意識をきっちりしていただきたいなというふうに思います。そして全ての趣旨を学習するというのは、これは現実的ではないということになります。実際じゃあ趣旨を全部覚えたからといって必ずその趣旨が出るかといったらそうではない。効率が悪すぎますよね。趣旨を100個覚えましたと、じゃあその100個の中で必ず出るというなら覚えればいいと思いますけれども、ところがそうでもないんですね、うん、なので今までの趣旨のキーワードからやはり何かを書けるというところの練習をするということで、やはりこれもですね、まあ、暗記に頼らないって書いてありますけれども、まあ、当然暗記しなければいけない部分はありますよ。例えばキーワード、これについては覚えなきゃいけない。例えば重複公開、重複研究、重複投資とかってあるでしょ、出願公開制度のところで、ああいう核となるキーワードはしっかり覚えなきゃいけないんですけれども、ただ全て一字一句ね長い趣旨を覚えるっていうところはやっぱちょっとね大変ですし、実際そのまま出るわけではないので、私はそこまでは不要だと思いますね。はい、なのでそういった意味での趣旨問題っていうのはですね、まずはその核となるキーワードを押さえていくっていうやり方に勉強し進めていくというのが、まあ、対策としては現実的かなというところですね。であとはまあちょっともともこもないかもしれませんが、言ってしまうと趣旨問題というのは実はそんなに点差がつかないんです。これはでなぜかというと、論文試験というのは相対評価なんですね。で相対評価というのはどういうことかっていうと、みんなが書けてるところはやはりしっかり書けてないとダメですし、逆にみんなが書けなかったところは少しぐらい書けなくてもですね、合否に影響しないんです。でそういうふうに考えたときにですね、じゃあ趣旨問題って他の受験生が書けるんですかっていうと、どうしてもね、こういうレックとかに通ってる方はもう受験勉強一生懸命されてますから、きっちり書ける方確かに多いんです。多いんですけれども、実際全部の受験生が必ずしもきっちりやってるとは限らないわけですよね。要するに、まあ、例えばレックに通って、ね、皆さんみたいに一生懸命勉強しようという形ではなくですね、別に一生懸命勉強しないわけじゃないですけど、まあ、例えば独学でやられてる方とかですね、まあ、たまたま、ね、知財部で担当試験受かっちゃったと、だから論文にちょっと行ってみようかとかっていう方は結構いらっしゃいます。でそういう方はやっぱなかなかですね、趣旨書けないんですよね。で実際私なんかも受講生さんとねお話しさせていただいて、そういう方いらっしゃいますよ、ね、担当まではなんとか自分でやったんだけど、やっぱ論文歯が立たなかったんで、ね、こういうレックとかに来ましたっていう方、そこから趣旨を覚え出しますんで、やっぱりね担当ってなんとなく避けたように、まあ、丸発のところもありますので、そういうことを勉強しなくても受かることあるんですね。だそういった意味では全員がきっちり趣旨を書けてるわけではない。皆さんみたいにわざわざねこのガイダンスを見ようっていうね熱心な方は確かにもう趣旨なんかねやってなきゃダメだって思っていただいてると思いますけど、なかなか全員がそうではないということを現実を考えると、趣旨問題というのは思った以上に差がつかないということになります。なので、まあ、それ以外の部分ですね、さっき言った事例問題の対策というところをきっちりやっていただいた方が、まあ、合格には近いかなというところがありますね。それから、まあ、知識の確認という意味ではやはり担当の問題というのは優れているところはあります。で実際に、まあ、担当と論文がですね最近はまあ組み合わさっているような問題という問題も出てますね。平成28年の問題ですけれども、この問題というのはまさに論文の事例に近い内容になっています。
だそういった意味では担当試験の勉強と今回がね、なんで担当と論文を両方やるのかというと、当然担当と論文の受験がある方はもちろんのこと、論文の試験しか、ないですと、担当は免除になってますと言っても知識の確認用というところでは、まあ、何らかのきっかけでこうやって担当の問題に触れていただけるとね、趣旨とか、要件とかですね、それまあ趣旨はあまりでもあれか、担当の問題だけではあれですけれども、まあ、要件なんかはだいぶ拾っていけるかなと思います。ただ担当試験に関しては特に担当試験受験される方にお伝えしておきたいのですが、担当試験に関してまず押さえるべき問題というのがあります。特にこの夏の時点で押さえるべき問題というのがあって、これは単純に言うと論文試験につながる、論文試験などってまあ口述も含めてですけれども、論文試験などにもつながる問題をしっかりやっていただきたい。いわゆる担当論文口述で使える、それって何なんですかと言ったら、ここに書いてありますように審査審判といった条文の流れを問われている問題、制度系のところですね。それから条文の趣旨が分かっていれば解けてしまう本質的な問題、例えばフレッドベリー の判例なんかは割と商標法の三大機能がしっかり分かっていれば解ける問題だったりしますね、要件覚えてなくても。だからそういった意味ではそういう問題については優先的に学習していただきたい。で逆に担当試験特有の問題っていうところですね、例えば存続期間問題や相続といった、まあ、こういう問題ですね、担当試験。それから細かい条文の知識が問われていると、ね、いう問題については、まあ、今のタイミングではあまり重要視してないということになります。担当試験についても問題を見るにしてもですね、やはりこういう論文試験につながるような問題から解いていく、逆にまあ論文の担当免除組に関してもやはりこういう問題に関してはちょっとね見つつ条文の要件を確認していくということが重要にはなってくると思います。特に担当試験の勉強の仕方として重要なことはよく私は言ってるんですけれども、理由付けをしっかり考えていただきたいというところなんですね。単純に丸だ×だってやってるだけではこれは担当試験は担当試験の勉強で終わってしまいます。だからよく担当試験ね、よく私は直前ですよ、もう2月とか3月になると担当の勉強に切り替えた方がいいと、例えば論文の勉強をやめて担当をやってくださいねっていうと、もうなんか論文の勉強をしてないようなイメージを持つ方いるんですけど、そうじゃないよと。担当の問題を解きながらも一つ一つの条文の意味趣旨ね、どうしてこの要件があるんだろうっていうところを考えながらやることによって、これは論文対策に十分なってるんですね。そういった意味ではそこの部分までしっかりやっていただかないと、担当試験をやってね、担当の問題を解いてる意味がない、ね、まあ、意味がないまでは言い過ぎかもしれませんけども、もったいないってことね。せっかく問題を解いてるんだれば、あともう一歩ねそこまで踏み込んで学習していただければ、せっかく論文口述ってつながっていくわけですから、あとそこでつながるようなね勉強をしていただいた方が時間も節約できるんではないかなというふうに思っています。はい、ということで、まあ、そんな点もちょっと踏まえまして、今ちょっと前半としてはどちらかというと、まあ、論文のね、対策の仕方というところで一般的な話をしましたけれども、まあ、今回それをゼミを利用してやっていただきたいというのが、私の考え方になります。で、ゼミを利用した学習スタイルというところでちょっと書かせていただいてますが、まあ、ゼミっていうところで私が重視している、まあ、他の講座も全部含めてですね、重視しているのは、実はゼミの内容というところも当然それはあるんですけれども、もう一個家庭学習ですね。うん、やっぱり、ね、こういう受験期間に来て勉強する時間よりかは当然ご家庭でやる時間の方が長いですから、ここの、ね、勉強をきっかけというか、なんですかね、こう目印にして家庭学習をしっかりできるような環境を整えていかないと合格はできないと口が回ってないですね。はい、でじゃあ何をやっていただきたいかというところで、まあ、家庭学習、今の夏の時期であれば趣旨問題の学習、それから事例ブロック、まあ、これがいわゆる論文コレモンというのを使ってやっていきます。論文コレモンを使ってやっていくものと、青本、改正本の学習というところになりますね。でこの辺については、しっかりやっていただきたい。特に、今回夏ゼミにおいてはこの上2つですね、この上2つに関してはゼミの中でも、まあ、対策をやっていこうというふうに考えています。で、まあ、ここの部分ですね、これを家庭学習といった形で皆さんにお願いしてやっていただこうかなというところですね。趣旨問題とか事例ブロックに関しては、まあ、どちらかというと、趣旨問題、趣旨問題じゃないや、家庭学習、まあ、宿題だね、簡単に言うと宿題として出していこうかなと思っています。で宿題として出すことによってですね、まあ、皆さんによし、じゃあそこで勉強ね、きっちりやっていこうと、まあ、こうどこまで、ね、進んでいくかっていうところをやっていこうみたいな形で、まあ、こう家でやっていただいて、でこうゼミの中でそのコレモンの課題の確認ですかね、ちょっとそれを書いていただくと、まあ、ちょっとここはね何をやるかはいろいろまだ考えてます。私のゼミって、ね、結構そんな感じなんですよ。毎年もうねここで全部何をやるかっていうのは言わないっていうか、やっぱゼミっていうのは私と皆さんで一緒に作っていくものだと思ってます。
まあ、まあ基本的に講座ってのは私はそういうものだと思ってるんですね。こっちから一方的に与えるものじゃなくて、だからまあ今回ねゼミの日に集まっててだって皆さんを見て、よしこんな方向性やってみようと、まあなんかこうプロデューサーみたいな感じじゃないですけど、皆さんをねこう合格者に育てていくわけですよ。になるとやっぱりこうケースバイケースに私は変わってくると思いますね、うん、でただ今までの毎年あの LZM やってますけれども、あの私の自負としてはやっぱり皆さんにはご満足いただけてるはずだと思ってやってますので、少なくともまあ期待しているあの以上のものが提供したいということで思ってますね。で LZM の、まあ、この後秋のゼミもあるんですけれども、秋のゼミも含めてあの私はやっぱりそこなんですよ考えてるのは。もうサプライズじゃないですけど、あこんなことやるのかと。で前やっぱね他の受講生さんに、ね、先生それしっかりガイダンスで言った方がいいですよって言われたんですけど、言わないんだとそれは。でもう来てくれた方にそこは伝わってくれればいいというふうに思っていますので、まあぜひ今年もねあのそんな形で何をしようかな、まあ、嫌なこともあるかもしれない。なんで嫌なことって何、嫌なことって何って今思ってるでしょ、うん、嫌なこともありますよ、うん、あの例えば公開採点とかね、あ公開されてるんですよ、別に YouTube でやるわけじゃないからね。あのゼミの中で、まあちょっとね、動画を何つか集めて、みんなの前でね、ちょっとやられるっていうこともあって、ちょっと恥ずかしいかもしれない。私はね、あの恥をかいていただくっていうのはいいことだと思ってます。うん、だって受験生の特権ですよ、間違えていいのは。弁理士になっちゃったら間違えたら恥ずかしいからね。でも受験生っていうのは、間違えて、ね、分かんないから勉強してるんだから、どんどん間違えましょうよ。だそういった意味ではあの私はそういうのはねすごいいいと思ってる。あのなんですかね、こう勉強がやっぱりできないところが明確に分かるってことがやっぱり合格に一番近いあの私は道だと思ってるんですね。だそういった意味での、まあ、いろんなことをやりたいなと、まあ、もしかしたら答案をね、どっかで一通書いていただくかもしれないですし、まあちょっとそこは何をやろうかなってところですけれども、一応標準的な流れですね、今のところの標準的な流れとしましては、まあ、あのコレモンっていう、まあ、論文コレモンっていうのがちょっとあるんですけれども、で論文コレモンはちょっと なんか動きが悪いですね。だからこれずっと映ってたか。これだ。あ気がする。まあこんな形ですかね。ちょっとこれあの違うやつですけど、まあ論文コレモンというのはまあこんなあの形のものなんですけれども。まあ、一つの、まあ、項目の問題ですかね。あの定型文という形でこれ過去問ばらしているものなんですね。うん、で過去問ばらしているものが、まあ、こうやって基本的にさっき言ったあの過去問をパーツごとに分けてるということね、ユニットごとに。でこれをまあ分けていまして、でこれをただあのこれ本当は覚えていただければいいんですよ。これを覚えていただければいいんですけど、これだけ覚える人もよく分かんないので、じゃどうしてるかと言ったら、まあ、それに対応する問題をくっつけてるということになります。これはそれに対応する問題をくっつけてる、うん、いうことになりまして、だからあの必ずしも何ですかね、あのこの問題の時にこの答案って意味じゃないんですけど、そこはちょっとあの、まあ、ちょっと注意が必要なんですけど、まあ、これはまた講座の中で言いますけれども、この問題だからあのこれを書いてくれたわけじゃないんですけど、あくまでこれを覚えてほしいっていうことですかね、うん、ということで、まあ、あのこれをですね、まあ、いくつか特実衣装条約がありますので、まあ、これをちょっと範囲を決めて家庭で学習していただくと。でそれに基づいてあの、まあ、ちょっと来ていただいて、で何問か書いてもらいますん で何問か書いてもらって、でそれに基づいてどれぐらい書けたかっていうのを見ていくという形になりますかね。はい、まあ、そういった意味での、まあこれもを使ってですね、まあ、この論文の基礎を作っていただくということが一番大事かなと思っています。であとはちょっと過去問の使い方ですかねについてもちょっと触れたいなと、まあ、なかなかこれちょっと確実にはできないんですけれども、ただまあちょっとはあの過去問の使い方というところはやりたいなというふうに考えています。はい、でまあゼミの日程というところをちょっと書かせていただいてますけれども、まあ最初も8月にですね、最初総合会で論文の書き方というのをご説明しますので、まあこれでどんなふうに論文書くのかと、まあ、これがちょっとまあ重要ですね、うん、あの論文というのは皆さんね点数を取るって意識がないんですよ。多くの受験生が論文担当とかはねよく42点取りたいですとか45点取りたいですってね明確な目標があるんですけど、論文になってしまうとなんか書けるようになりたいですとか、なんか落とさないようにしたいですとか、なんかミスをしないようにしたいですとか、かなり抽象的になってしまうんですけれども、試験である以上点数はつきますので、だから点数がつくような答案を書いていただきたいということになります。でそのまあちょっとやり方を1回目で説明させていただくということですね。でここで課題を出しますので、まあ特許2回それから商標2回衣装1回というところで、まあ、一応4本を一通り回すというようなことで考えています。はい、で一応まあ仮の予定ですが、多分ですけれども、まあ、当日また言いますが9月17日に、決起集会をやりたいなと1回ぐらいはね、うん、まあ、皆さんのちょっとね交流も含めて決起集会やりたいなと思ってますので、ぜひねそこのご予定をね開けておいていただくと、夜ね、うん、夜、まあ、ちょっと他の日はね講座夜に入ってたりしますけれども、まあ、そこだけちょっとやろうかなと思ってますんで、はい、
ということになります。まあ、そんな感じですから、これ25日だったっけな、ちょっとこれごめんなさい、日付違ってるかもしれませんね。パンフレットちょっと見てください。これパンフレットちょっと見ていただければと思います。はい、で、あとですけれども、エルゼミっていうのを、まあ、私秋にもやってるんですけれども、秋にやってるエルゼミとの、関連性ですねについてだけちょっと、触れておきたいと思います。で、まあ、エルゼミについての、まあ、関連性って、まあ、秋ですね、まあ、夏と秋のゼミというのがありまして、まあ、何が違うんだということになるんですけれども、まず夏ゼミの方に関しては先ほど言ったように、まあ、点数を取る論文の書き方っていうのをまずご説明していきますと。でそれに対してプラスですね、何を今回やるかというと、論文コレモンを使った土台の学習ですね、皆さんのきっちりとした論文の足場固め、そこをやりたいと思っています。論文コレモンの土台をしっかり作る、学習したいということで考えているのが、まあ、この夏ゼミというタイプになりますね。でそれに対して秋ゼミになってしまいますと、これがまあ大体11月ぐらいから始まるゼミになるんですけれども、まあ、こちらはですね、まあ、点数を取る論文の書き方というのは、まあ、これは共通でやるんですけれども、どちらかというともうちょっと実践的ですね、項目をしっかり上げて点数がつくというような形の、まあ実践学習ということになります。なのでここについては共通の学習にはなるんですけれども、まあ、それ以外についてはちょっとずれていると、まあ、どちらかというと夏ゼミの方がベーシックな土台ということになります。で、まあ、合わせてですね、まあ、論文に合格するための力というのをつけていくというふうに考えていきますので、まあ、ぜひね、秋ゼミを、まあ、考えていらっしゃるということであれば、まあ、夏ゼミも取っていただけると、嬉しいかなと。特に、秋ゼミっていう方はですね、長いんですね。例年ですと、まあ、11月から本当5月ぐらい直前までやりますので、まあ、講師との相性というのもかなり重要になってくるんですね。私も結構、皆さんにね、そのビシビシ言う時もありますので、そういった時に、まあ、どんな講義なのかなっていうところで、まあ、夏ゼミ取っていただけるとね、あ、これだと続けられるなとか、いやこれはちょっとなとかってね、まず悲しいながらそういうこともあるかもしれませんので、まあ、そういった意味での、まあ、夏ゼミを取っていただくっていうのは、まあ、一つの判断としてはよろしいかなと思いますね。はい、まあ、自分自身は、まあ、そのゼミというスタンスはどうな、何を考えているかっていうと、一番自分のゼミって一番大事なことは何だろうって言うと、やっぱ楽しいかどうかだと思ってますね。自分自身はやっぱ勉強っていうのは楽しくないと続かないんですね。で自分自身もやっぱりゼミってやってると楽しいんですよ。皆さんと接していただいて、接していただいているとやっぱ楽しいですから、やっぱり勉強ってお互いが楽しくやっていかなければね、うん、やっぱり続かないと思いますし、だから皆さんとね、ぜひ楽しくやっていきたいなと。で、それは夏ゼミにおいても同じですね。楽しく進められたら嬉しいなということになっています。はい、なので、まあ、夏のゼミの、まあ、目標ですかね、として、まあ、私の方で考えているのが、まず一つ目、まあ、趣旨におけるキーワードの抑え方ですかね。やっぱどういうところがキーワードになるのかなっていう感覚が身につくと嬉しいなというのが1点目になります。それから2点目、担当試験におけるの理解度ですね。だからこれもやっぱり担当のところに試験がある方はどこまで抑えるべきかというのが分かりにくいんですよ、担当の勉強って。だからそこが、まあ、自分で判断できる力が身につくといいかなと。それから3番、まあ、論文組というか、まあ、論文もね、論文を受けるよっていうことを前提とした場合には、やはりキーワードを抑えることによって、まあ、口述対策、あ、でこれはまあ何かというと、特にまあ今年論文を受けた方ですね。で今年論文を受けた方に関しては、夏ゼミにおいても、まあ、何人がいつもいらっしゃいますので、ちょっと分かりません、例年、何ですか、その年度によって違いますのでちょっと分かりませんけど、もし仮に論文試験受けたよって方がいらっしゃれば、その人たちで口述の、ね、こうグルーピングをしてもらったりもしますので、口述練習もしやすいかなというふうに思います。どうしてもやっぱりこう夏というのはペースが崩れがちになりますので、やはりここでペースをきっちり守ることが来年の試験につながっていくと、試験の、ね、合格につながっていくと思いますので、ぜひね、夏の間に学習のスケジュールを組み立てていただきたいというか、学習習慣をつけていただきたいというところですね。で特にあとはまたさっき の秋のゼミですかね、ちょっとまあそこの話を、もう一個最後触れておきたいと思いますけれども、まあ、秋のちょっと秋ゼミの方がですね、まあ例年ご好評いただいておりまして、ありがたい話で、まあ、一応定常のお申し込みがあってですね、いつもありがたくですね、ちょっとやらせていただいているんですけれども、やはり秋ゼミに入って来る方はですね、結構皆さん優秀なんですね。
で、まあ、夏にもそうですけど、もともとレックに通っている方は私優秀だと思ってますで、まあ、優秀なんですけれども、そうするとやっぱその基本的な部分っていうのは秋ゼミの方であまりやらないんですね。もう要するに、まあ、そこについてはできているよねっていう前提で、あとはじゃあ実践的にどう項目を上げるかということになってきますので、だそうするとやはりついていけなくなってしまうとね、ちょっと悲しいですから、まあちょっと土台の部分ができてないなっていうことであれば、まあ、ここの部分でしっかりと固めていただく、夏ゼミで固めていただいての方がいいかなと思います。まあ、秋ゼミに関しても、まあ、1年目の方とかでもいらっしゃる時が、ね、ありますし、まあ、1年目の方でも例えば今年の、秋ゼミというか、まあ、今年受けた中でも担当でも50何点かな取られた方もいらっしゃいましたんで、1年目の方でね、全然まあ1年目だからダメだとかそういう判断では私はないと思ってます。やはり要するに勉強というのはどれだけ自分でやるぞっていう気持ちだと思うんですよね。で、私はやっぱり皆さんが、ね、やるぞっていう気持ちがあればそれにはできるだけ答えたいと思いますから、まあ当然限界はあるけどね、ただやはり答えられるべきとこは答えていきたいなと思ってますので、とにかく楽しくね一緒にやっていけるとありがたいかなと思ってますんでね。はい、まあこの夏というところのすごく大事な時期、私はやっぱりこの時期が最終的に来年の合否を分けてると思います。やはりね、直前にやっぱあたふたするよりかはね、やっぱ早い段階できっちりとした土台を作っていくということをやっていただけると、やっぱりもうそこでね、あの時やっといてよかったなって気持ちになりますから、ぜひね一緒にやっていきましょう。はい、というところで、じゃあ今日のね、夏のゼミのガイダンスというところで一応以上で終わりにさせていただきたいと思います。一人でもね多くの方にお会いできることを楽しみにしてますので、また頑張って一緒にやっていきましょう。はい、というところで、じゃあ今日はこれで、まあ、今日はっていうかね、今回のガイダンスの、ガイダンスはこれで終わりにさせていただきたいと思います。皆さんどうもお疲れ様でした。ご清聴ありがとうございました。さよなら。